くしゃみが新幹線と同じ速さ？マジ？実はくしゃみのスピード、時速320キロを超えることもある。まさに体の中の新幹線。じゃあ、なんでそんなに速いの？それは異物を一気に飛ばすため、鼻や喉に入ったホコリやウイルスを強制的に外へ吹き飛ばすんだ。しかもくしゃみの時って必ず目がつぶれるよね。あれは神経が同時に反応するせい、無意識に目の筋肉も閉じちゃうんだ。さらに飛沫の飛距離は最大8メートル、ソーシャルディスタンスよりも遠い。つまりくしゃみは人体の防御反応だけど、同時に周りにとっては危険な弾丸。もし新幹線スピードの飛沫が飛んできたら、あなたは逃げ切れる自信ある？コメントで教えて。